なあ、その時俺はこう言ってやったんだ。お前の花は矢印かってな。ねえ、ちょっと外がうるさくない？おいらの連れさ。どこにも来る地のない日々が突然に変わりそう。よし、任せろ。どこにも居場所のない日々で探し続けていたこんな人を変わる君と出会えて全てが初めてのときめきだよ。二人だから扉開けて飛び出せるの二人だからドス星教えてよ何が好きか。サンドバッグオイラを使っておくれ。私たちはよく似てるね。あ、また揃った。考えてること感じていることそう本当に似てるね。一人寂しい日々にもうお別れしよう。二人だから扉開けてガチャガチャ飛び出せるの今二人だからおかしなこと言ってもいい？僕と決闘してくれ。もっとおかしなこと言ってもいい？デュエルスタンバイ。行くぜドローモンスターカード。